はい、こんにちは。レクセン任講師の矢島です。本日は令和3年度の予備試験の論文式試験のですね、まあ、行政法と刑事訴訟法ね、そちらの方の分析会をやっていきたいと思ってます。でこちらレックの方から冊子をね2冊配ってるんじゃないかと思うんですけど、一つがですね私が作った講師レジュメでありまして、あともう一つはレックのねスタッフさんの方が、まあ、作ったなんか回答例らしいものが乗っかってるんですけど、まあ、その2冊になりますのでご確認ください。で、講師レジュメの方からねちょっとこう開けていただきたいんですけど、その講師レジュメのねまず、この1ページの、ところで今日のね、このね、今回の講義のちょっとこう、まあ趣旨っていう話なんですけど、初めにっていうところに書いておきました。まあ、今回はね、基本知識と、あと、まあ、予備試験の論文試験に合格する人ってやっぱ真面目だからね、ちゃんと過去問の検討を事前にしてる人が多いんですよね。あと結構ね、司法試験の、出題論点っていうのは結構予備試験でも出てるんで、まあ、ちゃんとしたって言うとあれですけど、まあ、熱意のあるね、予備試験の、論文試験の受験生っていうのは結構司法試験の過去問なんかも検討されてるんですよ。で、そこで今回はですね、そういったその、まあ、予備試験とか司法試験の過去問でね、取材されたその知識とか、あとはまあ、それ以外のね、日頃皆さんがこう、普通に勉強してる、基本知識なんかをまあ使ってね、で、それでそういったものをこう、元に、現場でどういうね、答案をこう書くと合格できるのかっていう観点からちょっとお話をしていきたいと思ってますね。まあ、今まだ試験が終わったばっかで、まあ、当然出題の試なんかはまだ発表されてない段階なんでね、まあ、後でこう、取材の試なんかを見るとね、もっとこう、試験考査員っていうのは高いものをね、皆さんにこう、求めてるってことが、わかることが、まあ、多いんじゃないかと思うんですけど、でもまあ、今回はね、普段の、ね、基本知識とかその培ったものを、ね、生かしてどういう形で答案を作っていくと合格できるのかという観点から、ね、お話をしていこうと思っています。1ページ目のところの2段落2つ目のブロックのところなんですけど、レックの方で作ってるね、レックのスタッフさんの方で、作ってる回答例は私一切作成の方に関与してませんので、だからちょっと、まあ、正直読んでてね、まあなんか分かりづらいところがあるような感じはするんですけど、まあそこはあまり気にしないでもらえればというふうに思いますね。まあ必要に応じて時間があったらちょっと回答例、レックの方のね回答例にも言及しようと思ってるんですけど、あんまり時間が取れないかもしれませんね。さてで私の方のレジュメですが、まあ2ページを、ご覧ください。でちょっとね問題文でこれ私の方でいろいろね装飾を下線引いたりとか二字に、したものをちょっとこうね載せておきました。でちょっとポイントを簡単に把握しておきましょう。でこれ私が受験生であればまずこう行政法の問題見た時にね設問の結論部分を見ますね。でそうすると、このレジュメのね、3ページのところで、まあ、設問1と設問2っていうのが、まあ、あるわけなんですけど、で設問1をまず見ていただければと思います。で見ていくとね本件条件、まあ、結論から言うとこれ不完行政行為の不完だっていうのが後でちゃんとね知識があれば気づけるんじゃないかと思うんですけど、本件条件に不満を持つ A はね、どのような、まあ、訴訟を、まあ、提起すべきかということですね。でまず本件条件の法的性質、だからこれ不完って気づければいいのかな。あと不完の中でもいろいろあるじゃないですか、期限とかね条件とか負担とかねその他いろいろありますけど、特にこれね負担だっていうのは後でちょっとお話しますけど、まあ、不完の中でも負担、まあ、ちょっとあれかな言葉ややこしいかな、まあ、不完の中でも、まあ、負担に当たるんだということでね、その個人に対してその作為義務とかその不作為義務をまあ課すようなねことをするようなのはその不完の中でもまあ負担なんていうふうに言われてますけど、まあ、そういったものが聞かれてるっていうのが気づけるんじゃないかと思いますね。だけど、まあ、本件条件の法的性質を明らかにし、で次にね、行政事件訴訟法3条2項に定める取り消し訴訟について考えられる取り消しの対象を2つ挙げ、でそれぞれの取り消し判決の効力を踏まえて検討しなさいということになってますね。で俯瞰のところを勉強しているとね、まあ、基本知識でやることではありますが、まあ、通常特にね受益的な、まあ、行政行為ですね、その申請者に何かこうね営業の許認可するとかさ、そういう形で受益的な行政行為をするような時に、まあ、よくね、そこの、まあ、例えばその許可するんだけど、まあ、例えば時間を限定するとか、まあ、いろいろこの作為義務とかね、そのあるいは作為義務ね、騒がないようにするとか、蛇行、例えばそのデモ行進とかの許可するにあたって、その蛇行しないとかね、まあ、いろいろ作為義務課したりとかね、いろいろすることがありますけど、でそういった時にね取り消し訴訟の対象としては不完だけを、まあ、基本的にほら取り消せばさ、そういったその、まあ、義務課されないような形の受益的処分を受けられることになるものですから、だからそういったその行政行為がなんか不完付けられている時の、まあ、争い方っていうのはまずその不完だけをね取り消すっていう方法を考えられますよね。あともう一つはその処分そのものをね、そのどうしてもその不完だけを取り消すってことに対してその支障がある時ですね。で皆さんに問題ですけど、どういう時にその不完をね取り消すことをだけをしようとすると支障が出ると思いますか。
っていうと、まあ、これもあの基本知識であの勉強することではありますが、まあ、皆さんそれぞれ勉強されてるんじゃないかと思うんですけど、まあ、その一つの考え方ですけど、まあ、その行政行為本体とその府官との間が切り離せないような、ね、まあ、関係にあるときですよね。まあ、問題その切り離せない関係にあるというのをどうやって判断するかというのがまたいろいろ問題になるんですけど、まあ、とりあえず大雑把な話をすれば、その本体行政行為本体とその府官がまあ切り離せないというようなとき、まあ、そういうときはその府官だけの取り消しを求めることができませんので、まあ、しょうがないからね、あのその処分そのものをまあ取り消すって話になってきますよね。で、大体この辺基本知識なんですけど、ここが分かっていればまあ十分これ勝負できるのがこれ設問1なんじゃないかというふうにあの思われます。で、設問1のね、あの名を書きのところも気をつけないといけないですね。回答にあたっては本件許可がまあ処分にね、当たることを前提にしなさいってなってるから、まあ、ここで処分性の話を書いちゃいけませんよね。聞かれてないことを書いてもそこは配点されてないのでね、知識を光らかそうと思ってあの書いてもね、あの何の得にもなりませんから、まあ、そういうことはしないと。で、また取消訴訟以外のね、訴訟とか仮の救済の検討は必要ないということで、まあ、結構あの司法試験でも予備試験でもこういう形で設問にいろんな条件がついてますからね。要はなんか知識を単純に聞いてるんじゃなくて、やっぱその問題文で必ずね、皆さんに求めることを指示誘導してるんですよね。で、そこにいかに基本知識に従って素直に答えられるかで、まあ、それであの合否が決まってくるって話なんですよ。あとはちょっと余談ですけど、あのまあ令和3年のまだね、あの論文試験の合格発表は今まだありませんので、何点ぐらい取ったら合格できるかっていうのは分かんないんですけど、昨年度のまあ実績で言えばね、要は令和2年度のまあ予備試験の論文試験 の, あの話で言えば、満点を基準にした時に半分ぐらいの点数を取れると大体200番ぐらいなんですよ。で、400数十人あの合格者が出ていますので、だから満点基準にした時にその半分ぐらいのまあ点数を取れればね、かなりまあ200番だからまあいいじゃないですか。結構そこで受かればさまあいいと思うんですけど、あのまあまあの順位でまあ受かることがまあできるわけなんですよね。だからそういうところにね、こういけるようにするには本当に問題文に素直に答えていくと、基本知識をまあ元にね、変なことを書かずに、聞かれてないことをこう書いて、時間と紙面をね、あの無駄にしないようにして、問われてることにこうまっすぐ書いていけば十分にね、あの勝負ができるような試験なのかなっていうふうに思ってますね。というわけで設問にこれ俯瞰ですね。で、今度設問一応俯瞰の話で、で設問にはこれ本案の話ですが、A は取消訴訟において本件条件のまあ違法性についてどのようにまあ主張すべきか、で想定される B 件の反論を踏まえて検討しなさい。これもね、結構誘導がされてるんで気をつけないといけないんですけど、これはい、皆さんに問題です。これ何聞かれてます？一言で言ったら、結論って言ったら、あの A がどのような主張すべきかってこと聞かれてるんですよ。だから皆さん の, あのなんか個人的な話、あの個人的な感想を聞いてるんじゃなくてね、あの違法なのか適法なのかっていう個人的な皆さんの感想を聞いてるんじゃなくて、 A が主張すべきことを B 件の反論を踏まえて立論することがあの求められてるんですね。で、毎年ここはね、気をつけないといけないんです。あのいろんなこう聞き方してくるんですよ。これ司法試験でも予備試験でも一緒なんですけどね。だからこれ何聞かれてるのかって話をよく理解をしていかないといけないのね。で、これ A はこれ受益的処分をこう制限されてるまあ人なんで、なんとかこれ、本件条件違法だってことを頑張って言っていかなければいけないんですよね。だから皆さんが仮に個人的にこれ適法じゃないかと思っても、適法って結論出した時点でもう第に答えてないことになってしまいますので、まあ、当然採点基準には乗りませんからね。採点の基準には乗りませんので、まあ、必ず気をつけてほしいと。これは予備試験でも司法試験でも一緒です。最近はどの科目でもどういうことを、ね、求めているのかってことがかなり詳細に指示が誘導されてますので、これはね、もうあの必ず気をつけてほしいということになりますね。で、ちょっとね、じゃあ問題文の本体の方を見ていきましょう。でね、2ページのところをちょっとねご覧ください。2ページのところですね。で、そうするとね、まず A、 これ今回受益的な処分をあの受ける人なんですけども、A は B 県知事から廃棄物の処理及び清掃に関する法律14条の4の1項に基づきね、特別管理産業廃棄物、まあ、非常にちょっとこう健康、人の生命とか健康にね悪影響を及ぼすようなもの、特別管理産業廃棄物になるんですけど、まあ、それに該当するポリ塩化ビフェネル廃棄物ね、よくあの世の中 PCB って言葉聞いたことあるんじゃないかと思うんですけど、まあ、その PCB なんですよね。まあ、非常にこうあのなんていうかな、 PCB っていうのはね、例えばこう塗料に溶かしたりとか、要はあの水に溶けにくいんですよ。なんで塗料に溶かしてこれ塗っとくとさ、雨が降ってもまあ塗料が剥がれにくいとか、あとはあのコンデンサーとかの、ね、絶縁に使いますね。その塗るっていう話なんですけどね、まあ、そういう形でね、よく日常すごく使われてるんですけど、ただ反面その人の体の中入っちゃうとね、非常にこう蓄積しやすくて、まあ、健康に大きな悪影響を及ぼすということで、よく社会問題になってますよね。まあ、その PCB っていうのはそういうもんなんですけど、まあ、そこで、そういった PCB 廃棄物
につきましてね。で3行目のところですが、まあ収集運搬業ですね。でこの積み替え保管は除くっていうのはこれ後でねこの問題を解く鍵にまあなってくるんですけど、まあ、単純にここで言うねその3行目のところで積み替え保管除くっていうのはどういうことを言ってるかっていうと、まあ、PCB のこう廃棄物を業者さんがその回収しに行くんですよ、その現場にね。で回収したらそのまま廃棄施設に運ぶってことで、まあ、要は収集して運搬するだけの話なんですけど、まあ、それをこれ A さん今やってるんですね。このいちいち収集したものをどっかにこうあのこうね貯めて、でそれを積み替えてまとまったところであの廃棄処理施設に持っていくとか、そういう効率のいい営業を今してるわけではなくて、単純にあの一個一個の顧客のところにね、お客さんのところにまあ行って廃棄物回収して、その都度今ねその処理施設の方に運んでるってことで、まあ、非効率的な今営業をしてる状況になってますね。でもこれ後でね、あの特別な許可もらってそのまあ積み替えとかができるようになると、そのねある程度こうねあのいろんなお客さんのところから貯めた廃棄物をどっか一箇所こう貯めておいてさ、でまとまったとある程度まとまったところで一気に、その処理施設の方に持っていくって形で、まあ、輸送コストを抑えたりとかねっていう形で、まあ、より大きな、まあ、利益を出せるようになるんですけど、今はまだあのそういう状態にはなってないという話になってます。でそれがまあ3行目のところなんですね。まあ、A さんね、今そういった PCB のね収集運搬業、ただしその積み替えとか保管をねどっかに貯めておいて積み替えするとか、そういうことは今できない状態なんですよ。ということで収集運搬業の許可を受けている特別管理産業廃棄物収集運搬業者でありますと。でこの後線引いてないところもちょっと読んでいきましょうか。まあ4行目のところの途中のところですが、まあ PCB の廃棄物の収集運搬業においては積み替え保管がまあ認められるとね、要は効率よく稼げるって話なんですけど、まあ事業者から収集した PCB 廃棄物が収納された容器をね運搬車から一度下ろし、一時的に積み替えね、保管施設内で保管し、でもさっき言った通り PCB ってさすごく有毒性高くて人体に蓄積しやすいものだから、保管施設はね相当の厳しい基準満たしてないと、まあ、いけないはずです。じゃないとだって周囲にね PCB 廃棄物溜めたのはいいけどさ、いろいろ雨で流出したりとかね、風でこう飛んでったりとかして人体に被害を与えちゃうから、これ相当厳格なその設置基準がないと、まあ、いけないはずなんですけどね、まあ、そういうのは予想できるんですよこの段階でね。ということでもう一回ね4行目あたりかな、あ5行目、まあ、線引いてないところですけど、積み替え保管が認められると事業者から収集した PCB 廃棄物が収集された容器が運搬車から一度下ろしね、一時的に積み替え保管施設内で保管し、それを集積した後ねまとめて別の大型運搬車で処理施設まで運搬することができるので、まあ効率的な輸送が可能になるとね。しかし A は積み替え保管ができないため、まあそういった特別な許可を受けてないんですよね。さっき言った通り積み替え保管するっていうのはよほど厳重な施設がまあないとね、いろいろ貯めたものが外漏れてしまってえらいことになってしまいますので、そこまでのあの許可がまだないんです。ということで、しかし A は積み替え保管ができないため事業者から排出された PCB 廃棄物の収集量が少なくね、運搬車の積載量に空きがあっても遠隔地にある処理施設までねそのまま運搬しないといけないってことで、まあ輸送効率が悪いんだよね。一個一個回収してその都度あのその処理施設まで持っていかないといけなかったんでね、まあ、非常にこう費用がかかってしまうというそういう状況になってますね。でそこでってことで線引いてあるところです。そこで A は、自らがね積み替え保管施設を建設して PCB 廃棄物の積み替え保管を含めたね収集運搬業を行うことで、まあ、輸送効率を上げようと、まあ、考えたってことね、まあ、同時に A はね、A が建設する積み替え保管施設においては他の収集運搬業者による PCB 廃棄物の搬入搬出、要は略語が使われてますけど他社搬入搬出ですね、もう行えるようにすることで事業をより効率化しようと、まあ、考えたということね。だから A さんのところ A さんの責任でね、まあ、そのPCB をいろいろこう集める施設をね厳重なまあものですけど、まあ、それを作っておいてね、でそれで他の業者もそこにこう運び込んで、さらにこう溜まったところで搬出できるようにまあすれば結局他の業者使って稼げるようになるんでね、まあ、もちろん自分でもあの運搬してもいいとは思うんですけど、まあ、他の業者を使って稼げるようになるんで利益がまあより大きくなるんじゃないかなって話なんですよね。あでちなみに今なんでこんな話してるかっていうとね、行政法もそうなんですけど他の科目もそうなんですけど、あの対立利益を発見するっていうのがすごく大事なんですよ。結局あのどの科目でもその対立利益の調整をその各科目の法的な枠組みの中でできるかどうかっていうことがあの結局問われてるんですね。よくあの裸の利益考慮ってこれダメだって言いますよね。それなんでかっていうと裸の利益考慮ってこれ素人がやることなんですよ。法的な枠組みなしにね価値判断的に、あこっち A とじゃあ A さんの利益と B さんの利益があったらこれ A さんの方がこれ優先するべきなんだってことで、法的な枠組みなしにあのそういう判断することは裸の利益考慮って言うんですけど、あのそれやっぱ法律家やっちゃいけないんですよね。法律家っていうのはその各科目の、まあ、一定な法的な枠組みの
中でそのまあ対立する利益をね、まあその考慮するってことはねやっていかないとまあいけないわけなんですけど、でそういう点でもでもいずれにしろね裸の利益考慮がどうのこうの言う前に必ずその問題を読んでるときにじゃあどういった利益が今こう問題になってるのかってことで対立利益を発見することからやっていかないと、まあなかなかいい点数が取れないんですよね。で今回一つだからまずこの受益的処分をね後でこの積み替え保管の許可をもらえることになる、まあ A さんこれやっぱ儲けたいんですよまあそういった利益ね、そういったこととあと反面ね、その対立利益ちょっと見えたと思うんだけど、まあ PCB って人のやっぱ人体に悪影響を及ぼしますから、まあ、人の生命健康ねそういったことを守る利益というのが後で多分読み取れるようになると思うんですけど、そういうところをどうその枠組みその法の枠の中でね調整するのかって話なんですよね。でそうするとねこの視点持ってるとあとじゃあ何が合格に必要になってくるかっていうと、この問題を見て合格に必要になってくるかっていうとその対立利益を調整する法的な枠組みをどうするかって話なんですよ。でそれがまさに行政法の基本知識になりますね。いろいろこう皆さん日頃勉強行政法の基本知識勉強してると思うんですけど、そういった対立利益を調整する枠組みっていうのが行政法のテキスト全体にいろんなところに書いてあるじゃないですか。でそれを今回この問題ではどれをまあ使うのかっていうね、まあ、そういう目でまあ見ていくと、まあ、十分合格がまあできると現場思考的にね合格できるって話になってくるんですよね。これいつも私の授業でねやってることなんですけどね、矢島の促進プト講座とかね矢島の論文完成講座でね、だからいつものようにこう思考していけばいいと。でそこでちょっともうちょっと対立利益の発見をして、かつねその法的な枠組みをちょっとこう探っていきましょうよ。どういう枠組みでこの問題調整したらいいのかって話ね。じゃあもう一回ちょっと線引いてるところ何行目かな、ちょっと数えるの大変だから10行目前後のところでさ線引いてあるところあるじゃないですか。そこで A はっていうところね、 A は、自ら積み替え保管施設を建設して PCB 廃棄物の積み替え保管、を含めた収集運搬業を行うことで輸送効率を上げようと考えたと。で同時に A は A が建設する積み替え保管施設においてはね PCB 収集運搬業者による PCB 廃棄物の輸入搬出で以下ね他社搬出搬入搬入搬出と言いますが、それも行えるようにすることで事業を効率化しようと考えたってことね。で A さんの利益ここで読み取れますよね。でこの後 A は B 県担当者に対し前期積み替え保管施設の建設に関し他社搬入搬出も目的としていることを明確に伝えた上で、でこの後どういうこと書いてるかというとね、まあ、他社搬入搬出するんだってことを前提にこの A さんと、まあ、その許可権限を持っている、まあ、県知事の方で話し合いしてたんですけど、後でねこの話し合いを全て保護にされるようなことを県の方がやってくるんですよ。他社搬入搬出を前提にね A さんいろいろ動いて巨額なお金出して施設建てたのに他社搬入搬出をできないような、それが本件条件なんですよ。だから積み替えとかその保管は許可してくれたんです。だけどその作為義務つけちゃったのね、その積み替え搬出は自分でやんないといけないと、他の人にやらしちゃいけないよって形で、まあ、許可はするんだけどその作為義務を自分でやんなきゃいけないっていうね作為義務を課しちゃったんで、それでその条件の部分が負担に当たるんですよ。で負担の中でも負担ね、その一定のその義務を課したり、その義務っていうのは作為義務不作為義務不作為義務どっちでもいいんですけど、まあ、そのね、許可に一定のその作為義務を課しちゃってるんで、それで不完で、だから A さんその条件のところだけ取り消したいんですよね。許可自体は受けてるんで、まあその積み替えとか保管はまあできるような状態になっちゃってるんでね、まあそこはいいんですけど、まあそれを自分でできないと自分でやんなければいけないっていうところはね、そこに不満があるもんですから、そこの部分だけをなんとか取り消しできないかってことで、まあそれで設問の1がね、まあできてますよということですね。さてでもまだ今ねちょっと対立利益のまだ分析が甘いですよね。まあなんとなく予想はついてると思うんだけどね。でそこでもうちょっと読み進めて、さらに法的な枠組みね、その対立利益を調整する法的な枠組みはじゃあ行政法の基本知識を踏まえてね何を使うべきなのかってことを考えていけば合格なんですよ。行政に限らず全ての科目がそうですからね、こういう思考をするんだよ。いつも矢島のね論文完成講座とか矢島の促進部講座でやってるけどね。でそこで、まあ、見ていきましょう。またちょっとね行を指定するのがちょっと指定しづらいんだけど、だいたい2ページの真ん中辺ぐらいですね、私のレジュメで言うとね。で真ん中辺の、ちょっとこう右の端の方にさ A はっていうのが、まあ、2箇所ぐらいにあると思うんですけど、その2個目の A はっていうとこですね。でちょっと頑張ってついてきてください。申し訳ないですね、特定しづらくて。 A は B 県担当者に対し前期積み替え保管施設の建設に関しね他社搬入搬出も目的とすることを明確に伝えた上で B 県に関係する要項等に従って複数回にわたりね事前協議を行い B 県内の A の所有地にほら高額な費用投じね、このだから話し合いを前提にねもうどんどん A は話を進めてるんですよ。高額な費用を投じ各種規制に適合する、相当規模の積み替え保管施設をまあ設置しましたと。で B 県知事は以上の事前協議事項についてね要はだから他社搬入するよってことをちゃんと話してさで協議してるんですよ。なんでそういった
事前協議事項について、B 県担当課による審査を経て、だからちゃんと審査もしてます。で A に対してほら適当と認める旨の協議終了通知を送付してるんですよ。でこうなってくると A さんとしてはもう他者搬入搬出これ許されるんだろうなっていうふうに思いますよね。ところがですねその後 A は、令和3年3月1日 PCB 廃棄物の積み替え保管を含めた、まあ、収集運搬業を行うことができるよね法14条の5の1項による事業範囲の変更許可の申請、まあ、本件申請をしたと。でなおね本件申請に係る書類には他者搬入搬出に関する記載は必要とされていなかったと。でもまあ書かなくてもさ、まあ、事前の協議した上にさらにその、ね、審査経てさそれが適当と認める旨の協議終了通知もらってるんだからわざわざ申請書に他者搬入搬出しますって書かなくてももうそういったことができることを前提とした許可がおりそうじゃないですか。いやそういうことに対する信頼がもう生じてますよね。信頼がね。で後でこの信頼裏切られちゃうんですよ条件つけられることによってね。だそこをそのどういった行政法の基本的な法的な枠組みの中でこの2人の利益をね、この営業の利益と、まあ、ちょっと大雑把な話してますけどねあの、まあ、この A さんがね条件をこうつけられずにね、効率よくこの稼ぐ PCB の、産廃関係で稼ぐ利益とあと一方でこのねやっぱさっき言った通り毒性高いものですから、まあ、そういうところでその人の生命健康を、ね、守るという利益をそれをどういう枠組みの中でまあ調整するのかってことがまあ聞かれてるって話ですよね。さてで今度ね次の段落ですね B 県知事はっていうところをご覧ください。2ページの比較的下の方の段落ですが B 県知事はっていうところですね。で読んでいきますと B 県知事は令和3年6月21日本件申請に係る変更許可をまあしたがね、まあ、今まであの収集運搬だけはできてたんですがこの変更許可によってさらにその積み替えとか保管もできるようになったんですよ。そういう意味であの変更ですね。もともと収集運搬自体の許可があったんでね、その内容が変わったということね。収集運搬もちろんできるんですけどさらに積み替え保管までできるということで、まあ、それであの変更がねその許可の内容が変わっているということで変更許可っていう言葉をまあ使っていることが予想されますね。でそこで、B 県知事はという段落のね、まあ本件申請にかかる本件許可をしたが積み替え保管施設への搬入はでこれこういう条件つけられちゃったのね。自ら行うことまた、当該施設からの搬出も自ら行うことというね、まあ、条件これが本件条件でこれが設問1で今問題になってるわけですね、まあ、本件条件を付したと。でこのような内容の条件を付した背景にはね、まあ行政庁の方にも当然言い分があってやっぱそのまあA さんが儲ける利益も大事かもしれないけどね、まあ、一方でその、まあ、市民のね、その県民の健康とかもまあ大事ですからその対立利益がここで出てくるんだと思います。というわけでその背景には他社販に搬出をしていた別の収集運搬業者の積み替え保管施設において保管料の増加と保管期間の長期化によりねこれどうなると思います。保管場所にさ貯めておくのはいいんだけどその量が多い上に長期化するとまあ、施設が例えば腐食してで中の有害物質がさ雨で外に流れ染み出したりあるいはその風でね外に飛散したりとかしてやっぱりそのね市民の県民の、その健康とか害されますよね、まあ、そういう状態になっちゃってるっていうのがなんか予想できますよね。というわけでそのね、保管料の増加と保管期間の長期化により、PCB、廃棄物等の飛散流出、異物混入などの不適正事例が発覚しね、まあ、社会問題化していたということね。で、これが対立利益ですね。A さんがまあ儲ける利益というものが大事なんだけど、まあ、こういったことがあの行政側の公益としてまあ出てくるんで、そこをどのね、基本知識、行政法の基本知識の枠組みで調整してやるかっていう話になってくるんだと思いますね。で、そこで、ですね、そこで、下から5行目ぐらいかな、そこでっていうところですけど、そこで B 県知事は、特別管理産業廃棄物の清浄などを踏まえね、他社搬入搬出によって収集運搬に関する責任の所在が不明確となること廃棄物の飛散流出異物混入などの恐れがあることなどを考慮し本件申請直前にね従来の運用を変更することとし、本件許可にあたり B 県で初めて本件条件を付することになりましたと。で最後の行ですが本件条件は法14条の5の2項それから14条4の11項に基づくものでありました。しかしねで今度3ページですね3ページで、まあ、1行目のところです。 A は、近隣の、県ではあでここがねあの A の主張が書いてあるんでこれあの設問2のところであの使うことになります。だここで枠組みをね自分で基本知識と照らし合わせてねこのどの枠組みを使うとあの今回あどの枠組みを使うことがね要はもう対立利益を調整するっていうのはこれいつものことなんでね別にこの問題に限らず司法試験でも予備試験でもどの科目でも一緒ですから、ね、その試験種を問わずさらに科目を問わず常に問題文から対立利益を発見してそれを調整することが聞かれてるんですけどでもどの枠組みを使うかに関してはこの A さんの主張に思いっきりヒントがありますのでここからあの探っていきますということで3ページの1行目のところですね。 A は近隣の県では本件条件のような内容の条件は付されていないのに B 県においてのみねほらこれ他の県と比較してるでしょ。この場合ほらどうなの
基本知識勉強されてる方、何が対立あの枠組みになりますって言うとね、他と比較した時は大体平等原則違反ですよ。要は行政庁のやってることが、まあ、違法っていうためのいろんなあの方法あるじゃないですか。判断過程審査とかさ、あとその実態意味に踏み込んでいく場合だったら、まあ、平等原則違反とか比例原則違反とかさ、あと法の趣旨目的逸脱するとかさ、まあ、いろんなその行政庁がやってることに対する適応性の審査の方法っていうのがあるんで、それが基本知識になりますよね。でそれを今回この A さんのこの発言から、あ、これ平等原則違反かなと、他と比較してるってとこ着目するとね、まあ、それがあの現場思考なんだと思います。あの自然の詩見た時にまあ何書いてるかちょっと分かんないけど、でもまあ基本知識踏まえてこの問題文から素直にさ、この試験の現場でね、あの現場思考するんだとしたら、これおそらく平等原則違反の筋で書くのがまあいいのかなっていうふうには思いますよね。だけどもう一回ね、3ページの1行目、 A は金利の件では本件条件のような内容の条件は付されていないのにね、 B 件においてのみ本件条件が付された結果、当初予定していた事業の効率化が著しく阻害されるとまあ考えてるってことね。まあだからまずね、 A さん設問2の話になっちゃうけど、 A さん平等原則違反でこれあの条件が違法だっていうふうに言うんですよね。だけどほら、あの平等、まあ要はあの不合理、あの不合理なそのね差別っていうのはこれ違法になるけど、まあ憲法のちょっと発想を生かせばね、不合理な差別っていうのはまあ違法になるけど、まあ合理的な根拠があればまあ違法にならない、そんな感じ あの反論してくる可能性ありますよね、県の方がね。だからそこでじゃあこの結局差別にその他の県と違う扱いしてるってことに合理性があるのかで、そこで法の趣旨目的に着目してね、文言とか趣旨目的着目して、でさっきの空対立利益も発見してるじゃない、それをうまく利益考慮するんですよ、まあ、それで合格できる、十分あの合格できると思いますね。さてあとね、もう一つ主張してます、3ページの3行目のところですが、今度ほら皆さんに問題です。これだからどの枠組み使うかだよね、A は本件条件が付されることについて事前連絡を受けておらず、ほら事前協議が無に帰してしまい裏切られたとの思いから強い不満を持ってるって、これは思いっきりさ、信頼、要はさ、これある意味この協議の段階ではさ、まあ県の方もね、もうあの他者搬入搬出認めるような感じであのやってたのに、突然この自己矛盾行為してるんですよ。あの協議の段階では散々なんかいいことを前提に話してたのに、突然結果見た時にそれができないって、思いっきり県の方って自己矛盾してますよね、自己矛盾行為してますよね。でこういうのって、ね、あの審議則違反ですよね。自己矛盾行為によってその信頼をまあ保護にしてしまった場合は、まあ、審議則違反って話で、でこれはあの平成28年かなんかの予備試験もあるだよね、こういった観点からあの審議則違反 の, あの、ね、問題、行政に対する行政庁がその公に出したあの見解をさ、まあ、信頼して動いたまあ人が不利益受けた事案の処理求められてましたけど、まあ、おそらく平成28年、ちょっと後であの確認しますけど、まあ、平成28年かなんかの予備試験の問題にまあ似てるのかなっていう感じがしますね。というわけで、まあ、今回設問2に関しては、まあ、対立利益はいつものようにね、あのまあ司法試験予備試験を問わず、しかも科目を問わずね、こういった形で発見して、じゃあそのどの枠組み、そのどの法的枠組みでじゃあそれを調整するかっていうのは、この今の A のまあ主張からまあ読み取れると。で一つがその平等原則違反、そしてもう一つがそのね、信頼を保護にしたっていう点でね、その審議則違反っていう違法なんだっていう形でまあやっていけばいいんじゃないでしょうかってことだね。これが多分現場思考じゃないかな。あの基本知識があれば最低限これぐらいのことを考えて、で十分合格だと思いますよ、これぐらいのことが思いつければね。だこれはもういつも私の矢島の促進部講座とかね、矢島の論文学生講座でもあのやってるようなことで活かしてもらえれば、これぐらいの思考はできると思います。でそこでね、ちょっと、もうちょっとじゃあ詳しい解説をしていきましょう。あ、ちなみにね、4ページのところ、これ資料ってことで、あのこれ実際問題文にあの個別法の条文ついてるんですけど、ここでね、対立利益あのさらにより具体的に読み取れると思うんですが、4ページ の, あの条文ね、廃棄物の処理及び清掃に関する法律 で、まあ、大した数ないからね、これぐらいだったら、まあ、自分が受験生だったら全部一応目通すかなと思うんですけど、まあ、目的規定はね結構ヒントにはなりますけど、でもあの、ね、過去問慣れてるとね分かるんだけど、司法試験でも予備試験でもそうなんだけど、目的規定って結構抽象的なんですよ、まあ、ゆえにこっから直ちに答え出すって結構雑な発想なんでね、まあ、すごく重要なヒントには、まあ、なるんですけど、でももうちょっとその目的規定をまあ踏まえてね、先読み進めていって、もっとなんか対立利益が具体的に出てるところがあったら、まあ、絶対そっちの条文使った方がいいんですよね。でそういう点で見るとね、2条のところにね、思いっきりなんかもっと具体的な対立利益が出てて、2条見てください、2条5項ですね、この法律において、でほらこの今回 PCB ってさ、非常に危険性高いんで、人体に対するあの悪影響高いんでね、特別、管理産業廃棄物ってことに今なってるんですけど、特別管理産業廃棄物とは、産業廃棄物のうち爆発性、毒性、感染性、その他ね、人の健康または生活環境にかかる被害を生ずる恐れがある正常のものを言うってことになってるんですが、ここほら対立利益ですよね、思いっきりね、まあ、A さんが儲ける利益っていうのが一つのまあ利益ですけど、まあ、その対立利益、その A さん儲ける利益をあの制限する、ね、ことを制
正当化するような対立利益というのはまさに人の健康、または生活環境にかかる被害、それをまあ防止する利益って話だと思うんですけど、この辺のところから対立利益を読み取っていくといいんじゃないかと思いますね。まあ、もちろん目的規定は参考にしますけどね、そこだけだと抽象的なん でちなみに今話してるのは過去問分析してるとこうなるんですよ。別にこの問題だけじゃなくて司法試験と予備試験の過去問を両方分析すると、あ、目的規定だけでやると説得力がないんだなっていうのはもう分かってるからね。でそういう点でもう問題文の読み方が違いますから、過去問に慣れてる人はね、司法試験と予備試験の過去問に慣れてる人はね、もうこの目的規定だけで処理しませんからね。これもちろん重要なヒントにはします、目的規定はね。だけどそれだけだとちょっと抽象的だなっていうのは分かってるから、過去問の傾向からね。でさらにそう気をつけて読むようになるんですよ、問題文をね、その視点を持ってね、気をつけて読んで、それで対立利益をより発見しやすくなるかと思いますね。あとね、結局その対立利益との調整っていう感じで、まあ、他の県との関係でちょっとほら不平等な扱いしてるから、結局それが合理的根拠があるかどうかっていうのが後で争点になるじゃないですか、設問2のところでね。でそこで、一つヒントになるのが、今回、まあ、A さんの立場からの立論がね、 A さんの主張の立論を求められてるから、まあ、とにかく違法にしなきゃいけないんですよ。合理的な根拠がないとか、審議規則に違反するとかって形で全部違法にしないと、まあ、いけないんですけど、で一つね、違法にする根拠のヒントになりそうなのが5ページのところで、その A さんがさ、施設作ったって言ったでしょ、その PCB を保管積み替えするための、まあ、保管施設を作ったって言いましたけど、この5ページのところにね、下半分のところですけど、廃棄物の処理及び清掃に関する法律施行規則っていうのがあって、で保管施設の設置基準が書かれてるんですよ。あと運搬するね、運搬者の基準とかが書かれてるんだけど、かなり厳格なんです。だから A さんとしてはここをうまく使ってね、まあ、これだけ厳格な基準を満たした施設を建ててるんだから、対立利益を害する恐れが少ないんだと。にもかかわらずこれを今回条件つけちゃうっていうのは、これ不合理だと、ね、不合理な差別なんだって形でいけそうじゃないですか。ここ全般的に見ていくとね、かなり厳格な基準なんですよ、運搬施設とか。あとその当然運搬施設にほら他の業者が運び込んでくるじゃないですか。それはね、この規則のところでいうと関数字の1のところの、まあ、意のところになると思うんですけど、まあ、運搬者自体も結構厳しい基準になってるんでね、まあ、そういう点で、まあ、これだけの基準をね、まあ、その積み替え施設自体も厳しい基準を満たして、でそこに運び込まれるね、まあ、他者搬入も含めてさ、そこで、搬入する人たちも相当厳しい基準を満たしてるはずだから、これだけの基準を満たしてれば、まあ、人の生命健康ね、害さないんじゃないかな。それにもかかわらず必要以上にこう規制しちゃってるわけだから、まあ、それって本件条件やりすぎだってことで不合理だってことでね、差別の不合理性、言っていけば、まあ、十分本番の試験では合格できるんじゃないかって話ね。でこれ当然いきなりこんな読み方できないはずなんですよ、問題文で。私がなんでこういう読み方ができるかっていうと、過去問に慣れてるからなのね。まあ、司法試験と予備試験の過去もよく分析してるんで、まあ、それに慣れてるとね、こういう思考、別にこの問題だけじゃないんですよね、いつもやってる思考なんですよこれって。こういう目でまあ問題文見てるんで、だそういう点でなんか、まあ、これが出題の試が出た時にさ、これがまあ唯一の答えかどうかっていうのは分かんないんだけど、でもね、最低限の合格答案はまあ作れるようになると思うんですよね、過去問に慣れることによってね。で前提として基本知識が入ってないところ、そもそもそのまあ対立利益を考慮するっていうのはいいんだけどさ、じゃあどの枠組みでやるのかって、でさっき平等原則違反とか審議則違反っていうのがね出てこなかったら、やっぱその裸の利益考慮になっちゃってさ、素人の人の書いてる文章になっちゃうからね、一般評論家のね。だそれやっぱりいい点数もらえないんで、だからそういう意味で基本知識はちゃんと身につけなければ、まあ、いけないって話ね。あとやっぱその基本知識のインプットの質もすごくまあ大事でね、まあ、よくなんかほら箇条書きのテキストとかあるけど、あれだとやっぱそのなんでそういう枠組みになってるのかっていう本質的な理解ができないから、やっぱちゃんと勉強するのは一回丁寧にね、なんでこういう枠組みになってるのかって必ず根拠があって、まあ、こういう場面でこういう利益を調整するにはこうするのが妥当なんだってことで、それで法的な枠組みっていうのができてるんでね、そこまでの理解ができると、こういう形で問題文見た時、初めても問題文見た時に、あ、こういった事例ってあの枠組みで利益調整するとまあいいのかなとかね、そういうところが分かるようになってくるんですよね。でそうなってくると、もう安定して必ず試験受けたらもう絶対合格できるような、まあ、そんな感じのね、安定したまあ、学力が身につけられるんじゃないかなというふうに思ってますね。じゃあ一応ね、私の考え方をじゃあご紹介いたしましょう。このあとね、6ページをご覧ください。6ページですね。あでおまけ、6ページの一番上、これは東京都の、ね、ホームページからちょっと引用してきたんですけど、 PCB ってどういうものなのかって一応ちょっと読んでいきましょうか。 PCB ってのは無色透明で化学的に安定、してましてね、で耐熱性、絶縁性、非水溶性などに優れた性質を持って、いるんだってことで、で変圧器、コンデンサ、安定器などの電気機器用の絶縁油や感圧紙、あとやっぱ塗料ね、非水溶性だからさ、塗料
に色のついた塗料と PCB を混ぜることによって水に溶けにくい塗料ができるんですよ。で外塗っといたらほら雨が降っても塗料が流れないからいつまでも残るでしょ。でそういう面で結構 PCB っていろんなところで使われてるんですけど、ただ反面ねやっぱ人体に悪影響を及ぼすんでいろんな規制がされてますよって話なんですよね。さてでちょっとこれ今余談ねおまけです。で今回の問題文の処理するにあたっては括弧1のところですね、この下まず設問1の分析で、これは司法試験でも予備試験でも必ず、しかも科目を問わずやりますが、設問1、本件条件に不満を持つ A はどのような訴訟を提起すべきか。で、まずね、本件条件の法的性質を明らかにし、次にね、行訴法32項に定める取り消し訴訟について考えられる取り消しの対象を2つ挙げね、それぞれの取り消し判決の効力を踏まえて検討しなさいということね。で、なお書きのところは気をつけてもらって、処分前提、それからね、他のこと書くなという話ね、取り消し訴訟以外のこと、触れるなっていう趣旨なんだと思うんですけどね。で、そこでまずね、のところで、本件条件の法的性質って話ですが、中身見ていきましょう。本件条件って見出しついてるところね、B 県知事は本件申請にかかる変更許可をしたが、積み替え保管施設の搬入は自ら行うこと、またね当該施設からの搬出も自ら行うことというね条件、本件条件を付しました。でこの後の検討ってとこですが、ちょっと先に俯瞰って言葉はちょっとご説明いたしますと、俯瞰とはね基本書によってその定義が多少のばらつきがあるんですが、だから皆さんが使ってる本も多分みんなバラバラだと思いますんでね、定義バラバラです。結論から言うとね、昨日ね8冊ぐらい見てみたの、行政法の本を。したらねもう全部違ってた定義がなんでね、だからここはもう皆さんにお任せしますから、不可の定義はね。なんでこれが唯一の定義ってわけじゃないんですけど、ばらつきがありますが、許認可等の行政行為の本体たる方向下の内容に付加された付随的内容と言われることがあります。別にこの定義に従わなくてもいいですからね、分かりづらいと思ったらね、自分の普段使ってる定義で理解してください。でしろ本文のように、法令に根拠がある不瞰は法定不瞰と言われることがあります。また不瞰の中でもね、行政行為の本体的内容が生じていることを前提に不可的な義務、作為義務とか不作為義務を課するものをね、工学上負担、要は学問上の用語で負担というふうに言ってきますね。でも実際実定法レベルで見たときに、このね負担っていうのは条件っていう形で書かれていることがほとんどなんですよね。で今回のこの予備試験の問題も、実は不瞰つけられる旨の根拠が根拠条文があるんだけど、条件という言葉は使ってました。だけどこの一定の作為義務課すっていうのが読み取れると思いますので、学問上はねいわゆる負担、俯瞰の中でも負担と言われるものに当たるんだということが分析できると思いますね。そして下から3行目ですね、6ページの下から3行目ですが、本件条件は申請者が積み替え保管等をすることができるようになるという本件許可の本来的な効果が発生していることを前提にね、積み替え等は自ら行うこととする作為義務を課すことで、付加的な義務を課すものと言いますと、このことから、で7ページの1行目、これ結論です。まず1個目のね、問われていることに対する答えですけど、その法的質は不瞰の中でも負担に当たるというね、分析ができればいいんじゃないかと思いますね。定義出してね、当てはめするとこうやって俯瞰だってことが分かって、さらにその中でも負担だってことが分かると思いますね。だから定義が規範みたいなもんだよね。定義が規範、三段論法するときのね、法規範は定義だから、インプットのところで押さえておけばいいんですよ。俯瞰の定義とかその中でも負担っていうのが、どういうものなのかっていうのはインプットで勉強することだから、その定義自体がこれ規範になってるんですよね。で当てはめしてこうやって結論が出ますね。そして7ページの「い」のところですが、取り消しの対象2つと取り消し判決の効力を踏まえた検討って話で、2つ対象を挙げろっていうからね、挙げます。で括弧はですが、まず取り消し対象その1でね、まず本件条件自体だけを取り消すって話ですよね。で括弧は、矢印のとこですが、本件条件について取り消し判決が確定すると、取り消し判決が確定するとどうなるかって自分で考えればいいだけの話なんですけど、本件許可のうち本件条件の部分が、取り消し判決の効果の1つで即興的無効になるんですよ。他にもいろいろありますけどね、知ってること全部書かないでくださいよ。自分が今書きたいと思ってることを論ずるにはどこに着目すれば、どの法的効果にね着目すればいいのかって話で、いろんなほら行訴法上の拘束力とかいろんなものあるけどさ、知識全部書いてもしょうがないからね、今そのいろんな取り消し判決の効果ありますけど、どこの話を、取り上げるべきなのかっていうのは自分で考えなければいけませんね。でそこで今訴求項をちょっと取り上げてみたんです。だけど矢印ね、もう一回括弧の矢印で、本件条件について取り消し判決が確定すると、本件許可のうち本件条件の部分が訴求的に無効になりね、本件条件が付されていない本件許可の効力だけが残ることになると。この場合 A は当初予定していた通りね、他の業者に搬入搬出させることをね前提に積み替え保管ができるようになりますということですよね。だけどとりあえず条件だけを取り消すと、こういう法的効果が出るなっていうのが分かると思うんですよ、現場思考的にね。もっと細かい話言ったらさ、取り消し判決でいろんな効果があるからね、もっと細かい話はできるんだけど、とりあえず現場思考的な今日
あの現場志向の話してるからね、基本知識も元にして最低限これぐらいのこと書いて合格できるでしょうっていう、そういう話してるからまあこれぐらいにしときます。そして今度カッコいいのとこですね。で今度あの許可自体、あの本件許可自体をね、変更許可自体あの取り消し求めるって話なんですけど、まあ、矢印のとこです、本件許可について取り消し判決が確定すると、許可そのものが訴求的に無効となり、 A はね積み替え保管をもそもそもすることができなくなっちゃいますと。で A がね再度の許可をまあ申請すれば、処分庁はまあ取り消し判決の拘束力によりね、まあちゃんとその許可の取り消しが認められたことが前提ですけどね、そうすると行政法30条31項のね、取り消し判決の拘束力により、取り消し判決の趣旨を踏まえて本件条件がない無許可の、まあ、無条件のね許可が、されることになるんでしょう。ただし A は再度の許可がされるまで積み替え保管ができなくなるんで、まあ、その点で A に不利益になるなみたいなね。例えば現場志向的にどうですかって話、これ唯一の答えと思わないでくださいよ。あの取り消し判決の効果って基本知識で、ま、あの学ぶことだから、それ使って自分で考えてるだけだからね、ここのところね。で今日は現場志向の話してるから、まあ、最低これぐらいのことを何とか現場で思いつくことができるんじゃないですかっていう、そういうご提案ですからねあのこれが唯一の答えって思った瞬間にもう自分で頭使うこと放棄しちゃうから、頭考えること放棄しちゃうから伸びないんですよね。だ絶対丸暗記しちゃダメなのね。あのこうなんか一定の答えがあったら絶対丸暗記しちゃダメなんですよ。常に基本知識と問題文と論法なんですよね。そこから毎回考えないといけないんです。過去問っていうのはそうやって使ってください。そうすることによって利益行動能力が上がるからね。問題文の中から対立利益を読み取り、そして当事者の主張から今回そのね利益考慮すべき法的枠組みをまあ定義するっていうこと、これを毎回やんないといけないんだ。同じ問題使ってね、毎回自分の頭で考えるということが非常に大事になりますね。さてで括弧でまとめのとこですが、まあ、以上より本件条件だけの取り消しを求める方が A に有利なので、 A はね本件条件につき、まあ、取り消し訴訟を提起すべきってことね。まあ雑な思考ですけど、まあ現場で、ね、考えるんだったらこれぐらいで十分合格できると思う、ね、かなり雑なんだけどね。行政法の基本知識、例えば矢島の促進部と講座とかでちゃんと勉強するとさ、なんか今日は矢島講師はいつもと違って随分雑なこと言ってるなって思うかもしれないんだけど、現場思考ではこれで十分なんですよ。あの実際ね、これ広報系で憲法とあの行政法これ一緒に試験課されましてね、で140分なんで、まあ単純にあのこれ憲法と行政法を広報系の科目で割り付けると70分しかないんだけど、まあ本当に大したこと書けないから、実際ね問題文分析してあの書こうとした時に本当に大したこと書けないから、まあこれでなんとか合格狙ってほしいなというふうに思いますね。あとね、最後の直書きのところですけど、ちなみに心配しないでください。あの刑訴法の話は早いから、あの典型的な論点が出てるからね、準現行犯逮捕とあの接見指定のところが、まあ、出てるんだけど、こんなのも司法試験でもあの出てるような典型的な論点だからね、そっち話早いんで、ちょっと行政法の方ってなかなか皆さん自分でまだあのその法的思考能力とか、あと過去問に慣れてない人って自分でなかなかこう私が喋ってるような見方でできない人も、まあ、少なくないと思うんでね、それでちょっと丁寧にお話してます。将来のためにね、今後の皆さんの、その試験対策に役に立つようにするために、ちょっと皆さんが自分の力ではこうなかなかねこうたどり付けないようなところを今日中心にねお話ししようと思ってますね。さてでそこで7ページ の, あの最後のブロックなんですけど、なおのとこでね、不完だけの取り消しを求められるか、実はあの論点にまあなるんですよ。で一般的にその不完と処分本体が分離可能であれば、不完のみの取り消しができるんだっていうふうにあの考えられてますね。で本文においては、まあ、本件許可がなされれば申請者が求める積み替え保管をすることができるためね、まあ、本件条件は不許可からね、本件許可から分離可能なものと理解することができると。これもすごい雑な思考ね。実際はその分離可能かどうかっていろんな規範があるんですよ。いろんな価値判断があって、いろんなその自分がね、その各学者の先生が妥当な、まあ、やっぱ結論っていうのをそれぞれ考えてて、それを導くための理論構成は先生ごとにあの違うんだけど、まあ、今日はね現場思考を教えるってことなんで、まあ、本当に一番雑な思考方法をまあ教えてます。だけどこれ書くかなって言ったら、まあ、実際70分あの、ね、140分で憲法と行政法を書かないといけないんで、単純に割り付けて 70分で勝負するとなると、ここまでなかなか書けないんじゃないかと思うんでね、まあ、とりあえず私だったらあまり手出さないかなと。ここの論点に関してはね、あの別に満点取る必要ないから、さっき言った通りさ、あの昨年の実績で言えばさ、満点基準にした時に半分の点数取ったらもう200番じゃないですか。いいじゃないですか、そこで受かれば。でその後司法試験で頑張ればいいんですよ。あの予備試験のところはもうとりあえず受かっといてさ、予備試験の順位なんか関係ないんだから、最後はねあの司法試験に通ることが、まあ、目的なわけですからね、まあ、ここはもう半分取れれば昨年実績で言うともう200番ぐらいで余裕で受かるんでね、まあ、必要以上に過剰なことはしない方がいいんじゃないかというふうに思いますね。まあ、過剰なことする力があるなら、余力があるならね、先の司法試験の勉強した方がいいですよね。過去問分析したり、あのいろいろね。さてで今度ですね、設問2ですね。設問2で8ページのところをご覧ください。で8ページ、設問2の形式の確認です。で1個目のブロックですが、8ページの一番上のブロックですね、設問2の形式の確認で、設問2、A は取り消し訴訟において本件条件の違法性についてどのような主張すべきか、想定される B 件の反論を踏まえて検討しなさい。なおね、本件申請の内容は施行規則10条の、ほらこれ超ヒント、さっき言った通りさ、保管施設の基準すごい厳格なんですよ。
だからこれを満たした施設建ててれば対立利益、つまりその健康生命害さないでしょっていう A 主張が多分 A さんからされるはずなんですよね。それがだから不合理な差別とかさ、まあいろいろ使ってくるんじゃないかと思うんで、だから本当に問題文がすごくヒントになるんですよね。問題文がね、だから基本知識も大事で問題文も大事で、あと、まあ、もちろん論法も大事なんですけど、まあ、それが三種の神器なんでしょうね。論文試験に合格するには基本知識と過去問と、まあ、論法ですよ。この、まあ、司法試験でも予備試験でも一緒です、そこのところはね。まあ、だけどいろいろヒントがありますからね、このヒントを無視して、要はちょっとあの注意力があの、ね、ない人だからなかなか受かりにくいんだね、正直ね。あの問題文こういうの読み飛ばすからだからこれ慣れなきゃダメなんです。あのもう知識を聞かれてるんじゃないから、知識だけ単純に聞かれてるんじゃないから、論文試験はね、司法試験でも予備試験でもね、出題者が求めてることを理解する優しさがないといけないんですよ。つまりあの、まあ、ちょっとよくある言葉で言えばさ、巷の言葉で言えば、要は空気が読める人じゃないと受かんないのね、論文試験っていうのはね。何が求められてるのかということを理解しないといけない、問題文からね。でそこでね、次のところ、まあ、問題文のヒント A の主張に着目します。でさっきも先にお話ししましたけど、まあ、最後のブロックちょっと長めですけどね、 A の主張その1丸、あその丸1ね、って書いてあるところですが、 A は金利の件では本件条件のような内容の条件は付されていないのに、 B 件においてのみ本件条件が付された結果、当初予定していた事業の効率化が著しく阻害されると考えていると。で矢印のところでちょっと解説を書いてきました。 A は金利の件と比較して B 件においてのみ本件条件が付されたことに不満を抱いていることが分かると。でこの点について試験本番の現場思考としてはね、 A は、まあ、他と比較しているときは、ね、平等原則違反なんじゃないかなってことが現場思考的にいけるんじゃないかと思うんで、まあ、線引いてあるところね、 A は平等原則違反の違法があることを、まあ、主張していると、まあ、分析できますと。でそれに対してね、まあ、これがまずね A の主張の概要として、あの問わに最初に端的に指摘するんですよ。でこの主張に対して B 件の立場から反論出して、でそれを踏まえてね、その反論を踏まえて最終的に A が主張すべきことを厚く書いていくの、利益考慮しながらね。でそれで答えになるから、ね、大体こんな感じ、過去問になりとるとこんな感じになるからね。でそれでね、今のところの5、6行目かな、ちょっと線引いてあるところですけど、今度 B のね立場、 B 県の立場から他の県と異なる取り扱いをすることに合理的理由があるため違法にならないと反論することが、まあ、想定されますということね。もうここも端的にしてきます。でこれで争点形成がされましたので、まあ、それを踏まえてね、その争点を踏まえて A が主張すべき立論をしていくということになりますね。 A が主張すべきことの立論をします。で結局だからその合理的な理由があるかどうかっていうのを個別法の趣旨目的踏まえてやっていくといいんじゃないかと。でこの次の矢印に飛んできます。本件条件について本文の差別的取り扱いを正当化するだけの合理的な根拠があるか否かを、まあ検討する際は、 A が本件条件なしの許可が受けられる利益とね、その対立利益となる人の健康生活環境にかかる被害を防止するという利益、あのさっき法の25項を確認しましたよね。目的規定だけじゃなくてもうちょっとより具体的な対立利益を読み取れる条文があるから、まあ、その法の25項と利益考慮することになりますと。でその際、設問2の問題文に A がなした本件申請の内容が規則10条13項、あのほらすごい厳しい基準なんですよ、保管施設ってねなんで、まあ、その、各種基準に適合しているということをね考慮すると、まあ、出題者の意図をする答案が作りやすいんじゃないかってことね。基準に適合するってわざわざ設問の2のさ本体のところに書いてくれてるから、これ相当重要な指示誘導だからね、これ無視して書いた段階でもうあの採点基準に乗らないはずなんですよね。論文試験でこういうことですからね、知識、単純に知識聞いてるだけじゃないからね、いかにそのキャッチボールを、その出題者とこの問題も通じて、問題文と回答例を通じてキャッチボールをするかって話なんで、人に優しくないとダメなんですよ、論文試験っていうのはね。人の気持ちを察する努力をしないと、まあ、いけないと。こういうこと書いてあったらきっとこうなん、こういうことを求めてるんだろうなって、その優しさが必要なんですよね、論文試験はね。でね、まあ、あと割愛しておきましょう。まあ、そんな感じで大体ポイントはお話できたかと思います。で、今度9ページ行きましょう。9ページでね、主張その2の方なんですけど、A の主張その丸2で、9ページの1行目の括弧書きの後のところですね。A は本件条件が付されることについて事前連絡を受けておらず、事前協議が無に帰してしまい裏切られたのを思いから強い不満を持っているってなってますね。で矢印のところでこの主張を、ね、法的に分析すると、 A のこの主張につき試験本番の現場思考で処理するという観点からは、あごめん、さっき28年って言っちゃったかもしれないけど27年でしたね、まあ、自分で作ったさっき作っておきながら忘れちゃあのちょっといろんな過去問が混ざっちゃってね、何年度にあれ出てたかなってちょっと混乱しちゃったんですけど、27年度でしたね。平成27年度の、まあ、予備試験の論文試験の設問の題材となった判例を参考に処理することが考えられますね。昭和62年の、ね、最高裁なんですけどね。でこの判例の考え方を今回の設問に使えるように、まあ、調整するとね、判例の規範そのまま丸暗記してそのまま貼り付けるって普通できないから、まあ、趣旨を理解してその問題に合わせて規範立てないといけないんですけど、でそれはね、要するにってことね、要するにで線引いてあるところです、要するに行政庁が信頼の対象となる公的見解を表示した場合において、その表示を信頼した、行動したものにね、奇跡事由がなければ行政庁がその信頼を裏切るようなことをね、することは審議規則に反して違法になる余地があるんだと。ただあの行政行為に審議規則を適用するね、平等公平を犠牲にして
ちょっとおかしいな言葉がね、行政行為に新義則をまあ適用するにあたってはね、やっぱ法律による行政がっていう原理が働いてるんで、それを新義則とかでなかなか修正できないんですよね。だけどそういったそのね新義則とかを使って修正すべき、まあ、そういったなんか特段の事情、特別な事情があるか、特別な利益があるかどうか、まあ、そういう観点からこう見ていかないといけない判例なんですけど、これが使えると思いますね今回の事案もね。だってそのいろいろほら事前に申請する前にさ、県とこう協議してさ、でさらに終了通知まで、ね、あの他者搬入搬出できることを前提に終了通知までさ受けて、いるわけじゃないですか。でそういうもとであのこう申請してるわけだから、まあ、ある意味その信頼の対象になる公的見解を表示した事案だっていうふうに言えるんですよね。で当然その信頼保護した場合は新義則違反であの違法になる余地がありますから、まあ、そういう点でこの平成27年の予備試験で出題された、あ元ネタとなった昭和62年の最高裁判決の規範をね、まあ、本文にまあ応用して、処理がすることができるんだって話ですね。でちなみにね、新義則違反の、ポイントなんですけど、あそうか、ちょっと法的な全体の枠組みをご紹介しましょうか。9ページのね、あの真ん中辺、さてっていう段落見てください。さてっていう段落で、さて以上の理解を踏まえて本文の答案構成としては、まずね、 A として、B 県知事が事前協議の内容に矛盾する本件条件を付すことが新義則に反する違法になるという、まあ、主張を、ね、端的に指摘して、で、B 県としてはね、で線引いたところに飛んできます。責任の所在を明確にして不正を防止するために本件条件を付す利益が A の信頼保護をする必要性を上回るためね、まあ、新義則違反はないっていう、そういう反論をすることが考えられますね。でそれを踏まえて、この次の線引いてあるところですが、 B 県の反論を踏まえて A がなすべき主張の検討をすることになりますが、その際ね、先ほどの判例を参考にして、まあ、自分なりの判断枠組みをね、法規範をまあ提示して、で A がなすべき、まあ、主張を立論していくことになりますよと、その際ね、問題文に登場する次の事情を用いるといいと、まあ、信頼保護の、まあ、対象ね、信頼の対象になるものをまず指摘して、それ裏切られたっていう主張しないといけないんですよ、要はね。でそれで、ちっちゃい黒ポチ2つ、こんなことが問題文に書かれてました。これ問題文そのままただ抜き出しただけなんですけど、 A は B 県担当者に対し積み替え保管施設の建設に関し他者搬入搬出も目的としていることを明確に伝えた上でね、B 県の関係する要項等に従って複数回にわたり事前協議を行い、 B 県内の A 所有地に高額な費用を投じね、各種規制に適合する、当該規模の積み替え保管施設を設置したと、これ信頼の対象できてますよね。そして最後のちっちゃい黒ポチのところです、B 県知事は以上の事前協議について B 県担当課による審査を経て、 D に対し、ね、適当と認める旨の、まあ、協議終了通知を送して、でその後その本件申請してるんですよね、まあ、そういうところからして、まあ、A さんとしてはやっぱその信頼の対象となる、ね、公的見解、これ B 県の方表示してるんだって話になってさ、でその信頼対象を裏切られるって話になってくるんで、まあ、この辺のところをうまく着目して、先ほどの、ね、判例参考にした枠組みに当てはめて、まあ、利益調整していくと、まあ、十分合格になるんじゃないかなって話ね。現場思考的にはこんな感じかな。あのこの昭和62年の最高裁判例自体は結構基本判例だからね、まあ、矢島の促進部講座でもこれ結構勉強でご紹介してる判例なんですけど、まあ、予備試験だから2回出題されたことになりますよね、これでね、まあ、結構大事な判例だから、こういう枠組みがまず頭の中入ってないともそもそも勝負できないんですけどね、あの裸の利益コーナーになっちゃうから結局ね、絶えず利益を調整するってのはこれいつものことなんでね、科目を問わず司法試験予備試験を問わず、しかも科目を問わずいつものことなんでね、まあ、絶えず利益はこう発見するんだけど、その調整の枠組みが出せなくなっちゃうんだよね、基本知識ちゃんと抑えてないとね。でそういう点で今回この62年の判例の枠組みがまず頭の中入ってなかったら、まあ、もう合格点はあのこの論点に関してだけ単独で見たら合格点は取れないんですよ。でこれ丸々落としても他のところかけてればほら満点基準にして半分取れれば200番って話したじゃない、だから心配ないって話なんだよね。でもまあなるべく自分が点数稼げるところを増やすためにね、基本知識は可能な限り頑張って理解をね、して記憶を増しておいた方がいいのかなっていうふうに思いますね、まあ、丸暗記はダメね、今言った通りほらちょっとこう規範そのまま使うわけじゃないから、判例の規範の趣旨を踏まえてその事案にうまく使えるような表現にこうある意味調整しないといけないからね、判例のフレーズで結構硬いからそのまま書きづらいんですよ答案にね。だその理解が大事だよね、理解が大事で理解したところを記憶するっていう、そういうあの地道なあの、まあ、当たり前のことをね、まあ、やっていくっていうのが大事になってくると思いますね。さてじゃ あのこれで行政法終わりにしまして、係争法、こちら時間そんなにかかりません。あのこれ典型的な論点で設問10ページのところをご覧ください。刑事訴訟法、ここからなんですね。でまたあのちょっといろいろ装飾をしておきました。これも刑事訴訟法に関してはもともと線引いてある、あの試験考査員の方が線あの引いてあるところがあって、そこはあの太字にあのしてます。逆に言うと太字、あの太線以外の細い線のところは私がね皆さんの方で後で復習しやすいように、ポイントがあの事実関係のポイントを分かりやすいようにするために、ちょっと引いたって話になりますね。で刑訴に関してはね、これ
設問の結論部分見ていただきたいんですけど、11ページの設問の結論部分のところで、設問1、丸1の逮捕の適用性、これね、準現行犯逮捕です。212条の2項の方ね、1項の現行犯じゃなくて、2項の方の準現行犯逮捕の適用性聞かれてまして、で、これね、司法試験の平成25年で出てるんだけど、その判断枠組ってちょっと特殊なところっていうか、結構ね、趣旨から考えて深いところがあるんですよ。だから、それの理解ができてるかどうかでも勝負が決まった感じがしますね。結論から言うとさ、まあ、無礼状逮捕っていう点では、212条1項の現行犯逮捕とその2項のね準現行犯逮捕というのは一緒なんですけど、なぜそれが令状主義の、まあ、例外としてね、本来逮捕するには令状がいるんだけど、なぜそれが令状主義の例外として無令状で許されるのかというと、一言で言うとね、いろいろ深い話があるんだけど、それは、まあ、矢島の促進不動講座とかで勉強するとして、まあ、本当に大雑把な話すると、その犯罪と犯人が、まあ、明白なんだって話なんですよ。つまり誤認逮捕の恐れがまあないゆえにね、その準現とかその現行犯の要件を満たせば、まあその誤認逮捕の恐れがないゆえにね、まあ令状を取るまでもないから、まあ無令状としてのその逮捕が許されるって話になってくるんです。で、そういった趣旨からその212条2項の枠組みの構造を考えて、でその当てはめをね、その趣旨に沿った当てはめをしていかなければいけないんだけど、で結論から言っとく、レックの作った回答例はね、ちょっとそういう点でひどいですね。その趣旨、どういう趣旨でこういう要件が出てるのかどうかっていうのは全く分かんないんだよね。あと、接見、その設問には接見指定のところなんだけど、なんか事案の特性全く踏まえてないんで、多分このまま出したら合格できないんじゃないかなっていうような答案だから、まあ、ちょっと気をつけてほしいんだけど、まあ、趣旨踏まえてね、やっぱ要件、さっきもほら、行政法も趣旨があると言ったじゃない、その規範、法的な枠組みっていうのは、必ず、そのある事案、ある場面を想定して、その利益考慮するツールとして出てくるわけなんでね、丸暗記っていうのは絶対ありえないんですよね。必ずその意味があるんですよ、法的な枠組みっていうのはね。だけど、このレックの方が作った回答例は、そのね、趣旨が全く分かんないの。なんでこういう要件になってんだって話でね、おそらく読んでも全く意味通じないと思うから、後で読んでみたらいいと思うんでね、まあ、真似しないでほしいって話ね。で、今日はね、ちょっとこの準現のちょっと考え方をね、こういうレックの回答例みたいなの作られちゃうと困るんで、ちょっと、12ページのところを見てください。ちょっと準現行犯逮捕の法的な枠組みの基本的な思考方法をね、まあ、矢島の促進インプット講座とかでちゃんと勉強することなんですけど、ちょっとここね、つまみ食いしてちょっと簡単に基本中の基本のところを確認していきましょう。まあ、12ページのところですね。で、縦2のとこで、刑事訴訟法の取材分析で、括弧1ね、設問1、まあ、これ、準現なんですけど、まあ、1個目のブロックをご覧ください。設問1はね、丸1の逮捕の適用性について論じなさいとの形式となっており、丸1の内容として、で、下線が引いてあるんですよ、もともとの問題文ね。丸1、P が項を刑事訴訟法212条2項、だからもう2項って書いてあるから、これ、準現行犯逮捕なのね。準現行犯逮捕、2項に基づき、本件住居侵入、強盗、傷人の被疑事実で逮捕したと記載されていることからね、まあ、設問1では212条2項の準現のね、適用性が問われているということが、これ、読み取れますね。で、2個目のブロックのところですが、まあ、準現の適用性の判断枠組みの基本的な考え方については、これ平成25年の司法試験ね、取材の人採点実感をちゃんと読むのが一番いいですよ。それから偏見抜きにね、偏見持って読んじゃうと結局このレックの回答例みたいになっちゃうと思うんで、もう素直に読んでいくんですよ。で、それでやっぱ趣旨だから、ね、誤認逮捕 の要は現行犯1項の、ね、現行犯でも2項の準現行犯でも、その非逮捕者が特定の犯罪の犯人であることが明白なだって言えるだけの要件揃えてるんですよね。故に誤認逮捕の恐れがないから令状主義の例外として逮捕できるっていうのが、それが趣旨なんですよ、要件の趣旨なんで、そういった観点からその要件の理解をしていかなければいけないんですね。まあ、矢島の促進プロポーザーでやりますけどね。で、12ページのちょっと取材の詩をご紹介します。下から2つ目のブロックご覧ください。これ平成25年の司法試験の取材の詩なんですけど、現行犯人および現行犯とみなされる者が裁判官の令状審査を経るまでもなく、何人もね、逮捕状なく逮捕できるとされている理由は、逮捕を行う者がいずれも逮捕時の状況から非逮捕者が特定の犯罪、刑職法の職務質問の要件の不審事由じゃないから、具体的に発生した特定の犯罪との、をね、見ていかないといけないんだけど、特定の犯罪の犯人であることが明白であると判断できるからってことね。その特定の犯罪に対してその誤認逮捕の恐れがないから無令状で、令状主義の例外として逮捕が許されているって話なんですよ。で、そういうことで、今の、取材の詩の下から、4行目ぐらいかな、まあ、犯人であることの判断の客観性が保障されているからね、これで無令状で許されていると。で、準現行犯の場合には現行犯のように現に罪を行い、現に罪を行い終わった状況にないからね、これ1項の要件、1項の純粋な固有の意味での現行犯の要件なんだけど、まあ、この要件を満たしてれば誤認逮捕を恐れないだろうなって話なんだよね。だから、まあ、令状主義の例外として無令状で逮捕できるって話なんですけど、準現の場合はちょっとずれるんですよ。純粋な1項の固有の現行犯とはちょっと違うんでね、ちょっと要件が少し曖昧に
なるところがあるんですけど、まあ、そういうことで下から3行目の終わりの方ですけど、罪を行い終わってから間がないという犯行との時間的接着性に加えて、その2項の覚悟の要件によりね、で最後明白なのね、明白って最後に来ます。あの212条2項の覚悟事由プラスその条文の文言上間がないという要件があるんだけど、それを総合してみて最後明白、つまり誤認逮捕の恐れがないって言えて初めて、ほら令状主義の例外の主義が妥当するじゃないですか。それで初めて212条2項の、ね、該当性が認められるって、そういう構造になってるんですよね。あとあの最後のブロック見てください。採点実感の抜粋なんですけど、設問1の逮捕1ではね、準現行犯逮捕としての適応性が問われているのであるから、項につきね、でほら特定の犯罪見ないといけないからさ、ちゃんとこう見てんの。平成25年2月1日午後10時頃に H 公園で発生した V に対する殺人事件ね、不審事由じゃないのね。刑職法 の職務質問の適法要件である不審事由じゃないから、こうやって具体的な特定の犯罪との関係で覚悟事由とか間がないとか明白っていう要件を全部見ていかないといけないんですよ。ここのところね、不審事由ではないのね、刑職法のね、行政警察活動じゃなくて小警察活動なんですよ、準現行犯逮捕というのはね、まあ、これも矢島の促進ポコトであのご紹介ちゃんと勉強しますけど、で悪い答案の例が書かれてるんですけど、これレックの答案これやっちゃったんだよね。試験考査員がやるなって言って釘を刺してることをね、悪いやつをやっちゃったんだけど、12ページの下から3行目、ところがこれ悪い例のところは点線引いておきました。つまり反面教師にしてほしいのね。こういうことやると合格から遠ざかるよってことで気をつけてほしいんですけど、同項覚悟の要件該当性の検討に先んじて先に明白性論じちゃうとダメなんですよ。さっき言った通り、その2項の覚悟事由プラス間がないの要件をこう合わせて、それで最後明白と言えるか、つまり誤認逮捕の恐れがないゆえにね、無令状、その令状主義の例外として無令状で逮捕ができるのかどうかっていう、そういう思考法をしないといけないのに、いきなり明白ってやっちゃうと趣旨分かってない人の答案になっちゃうんだよね。これは現行犯でもまあ一緒ね、1項の固有の意味での現行犯も一緒で、2項の準現行犯逮捕でも一緒ね。あでちょっと余談だけど、あの1項のね固有の意味での現行犯と2項の準現行犯を合わせて広い意味での現行犯ということがあります。だから本読むときちょっと気をつけないといけないんだけどね、どの文脈で今現行犯って言ってるのかは、まあ、気をつけないといけないんだけど、まあ、これ矢島の促進ポコードで勉強するから、あの、ね、そちら受講されてる方は心配ないんですけど、まあ、ちょっとねそれ知らない人は気をつけておいてください。さてでそこでね話をまとめるとね、こうなります。13ページの1個目のブロックのところなんですけど、まあ、準現行犯逮捕が、明白性がありね、誤認逮捕の恐れがないことを根拠に令状主義の例外として許容されている根拠を踏まえると、これ私のさっき喋ったことの繰り返しになりますけど、まあ、まずね2項の覚悟事由ね、ちゃんと特定の犯罪との関係でね、その覚悟事由、まあ、見て、さらにその時間的場所的接着性等の観点から間がないというふうに見ていきます。でこの間がないってね、これ喋りますが、あの書いてあるから心配しないでいいですけど、間がないって日本語的な言葉的な意味で言うと、まあ、なんか時間的なあの話じゃないですか。間がないって時間的な接着性なんだけど、その趣旨見た時に、あの結局誤認逮捕の恐れがないかどうかっていうあの趣旨から見ていった時に、まあ、場所的接着性も見るんですよ。その他いろんな事情をあの見ることになります。で判例現に見てるのね、和光大学事件なんかもその距離だけじゃなくて、あ時間だけじゃなくて距離もあの見てるんですよ。結局誤認逮捕の恐れがないっていうことが言えるかどうかっていうのが、まあ、趣旨で、そういった観点からの要件なんですね。で全般的にそういうこと書いてるから、このレジュメにね。で矢島の促進講座受けてる方は心配しないでください。あのちゃんとやるからね、今期の2022年合格目標の授業ではちゃんと準限 の要件説明しますので心配しなくていいですけど、まあ、あのそういうことがね、この後ちょっと時間がないから読むの割愛しますけど、あのそういう話になってますね。というわけでその構造からやってもらったらいいのかなというふうに思いますね。あとね、あのちょっとこのレジュメ全体に書いておきましたけど、和光大学事件 の時間的な感覚、そして場所的な感覚と比べて、今回の予備試験の問題ってちょっとそれより開くんですよ。で和光大学事件の事案も結構これ学者の方からの一部批判がされててね、ちょっとこれこんな1時間あのこの今回の予備試験の事案じゃなくて和光大学事件 の事案だけど、例えばその1時間40分ね、事件の時から逮捕されるまで例えば1時間40分空いちゃったとか、まあ、距離で4キロ空いてるのってちょっとやりすぎじゃないみたいな、ちょっと一部批判があるんだけど、ただかろうじて覚悟自由、その2項の覚悟自由が複数あるものだから、だから明白性が結構担保される事案、つまり誤認逮捕 その恐れがないっていうね観点からのその明白性が十分、その覚悟自由が複数該当するっていうこととから、その間がないというところだけ見ちゃうとちょっと感覚空きすぎてるんじゃないかなってところ あっても、最終的に明白って言えるようなそういった事案だったんですよ。だけど今回の予備試験ちょっと微妙に和光大学事件のものより時間少し距離あの時間ちょっと空けてね、距離もちょっと微妙に伸ばしてんだよね。だけど和光大学事件と同じように複数 の覚悟該当自由があるんで、だからまあ十分その和光大学事件との、まあ
まあ、比較をしながらね、やっていけば、まあ、十分これ適法で全部の要件を満たすっていうのは十分 OK だったんじゃないかなって思いますね。まあ、レックの回答例は全然順言の枠組み全く趣旨を埋めてないから何書いてあるか分かんないのと、こういう和光大学事件っていうのを、まあ、ことを全く想起してない、なんか適当に値見してる感じだからね、どうしようもないんですけど、まあ、ちゃんと基本知識が入ってたら問題文読んだ時にそういう見方がまあできるように今なってくるというふうに思いますね。あとね、石鹸指定のところはこれ平成28年の、ね、司法試験で確かあれだな、28年か29年でだったんですけど、ちょっと問題文じゃなくてこっちだな、18ページのところを開けてください。29年ですね、すいません、29年の司法試験で出てたんで、これちゃんと過去問やってた人はこれ余裕だったと思いますね。事案は随分違ったから適法違法の結論は変わった可能性あります、司法試験のものと比べてね。適法違法、その石鹸指定の適法性ね、聞かれてるんだけど、その適法違法は変わって余地あるけど、法的な枠組みとかそういったところの着眼点はもう十分学べるんでね、まあ、そういう点で、でちょっと時間がないから読むのを割愛しますけど、意外と石鹸指定のところって深いから、まあ、平成28年の司法試験の過去問やるのが一番いいと思います。18ページのところでちょっと採点実感抜粋したりとか、あとまあそれを踏まえてね、いろいろ矢島の促進部ところだからちょっと一部、昨年のテキストでね、今年はまたちょっと調整して2022年合格目標のやつはもうちょっとちゃんとしようと思ってますけど、一応昨年の私のテキストをねちょっと一部つけておきましたけど、この辺のところ読んでもらえれば、十分ポイントが分かるかなというふうに思いますね。特に石鹸指定の適用性というのは刑訴法39条3項の本文の要件と正し書きの要件をちゃんと区別して検討しないといけないということが、それが最高裁の重要判例とか、あとその例の、ね、司法試験の過去問から読み取れるんですけど、今回の予備試験の問題も同じような思考法をしていくと、その本文の要件と正し書きの要件をしっかりと分けていかないといけないということね、それが基本知識プラス過去問から学べることでありますね。で特にその正し書き要件、その当てはめの仕方のポイントはね、どこに書いてあるかだけ言っておきますね。20ページ、まず本文の当てはめのポイントは19ページのところで、じゃあすいません、ちょっと、でも時間過ぎちゃってるな、これぐらいにしとくか。当てはめのポイントはね、本文は要は捜査に顕著な支障が条文上捜査のため必要があれば石鹸指定できるんですよ、本文の要件としてはね。でその当てはめのポイントとしては、捜査のため必要っていうのは捜査に顕著な支障があるかどうかっていうのが判例だから、それを踏まえて当てはめしたのが19ページの一番下の矢印のところになります。で本文の要件を満たす場合でも正し書きの方で引っかかって違法になることがあるんですけど、それが20ページのところになりますね。でこれ正し書きの要件 で特に逮捕直後の初回接見の場合、ちょっとね接見交通権すごく大事だから、なかなかそれを指定って形で制限することがしづらい規範が最高裁のね判例、平成12年の最高裁判例によって打ち立てられてるんですけど、それを規範として20ページの一番上のね論証例って形で出して、で当てはめのポイントはこの矢印のところ で当てはめのところがね、やっぱこの前の司法試験の事案とだいぶ違かったかな。司法試験の事案は多分ね、正し書き本文要件、正し書き要件、いいか、余計な話しない方がいいか、ちょっと変な偏見持たれちゃうと皆さんの勉強に支障が出ちゃうかもしれないんだけど、よく事案を見てね、しっかり自分で考えないといけないって話なんだけど、その前提としてちゃんと本文の要件と正し書きの要件をちゃんと理解をしておかないとね、いけませんので、基本知識が大事だって話なんだよね。ここも行政法のところと一緒ですよ。利益考慮ね、石鹸交通権ってさ、憲法上の弁護人選任権に由来するすごく大事な権利だっていうのが最高裁なわけなんだけど、だからそういう意味でまず被疑者の方にはそういった大事なね、弁護人のアドバイスを受けるっていうすごく大事な利益があるんだけど、一方でやっぱその対立利益、捜査の必要ってことで、それがその大事な、弁護人選任権に由来するような設計交通権を制限することが正当化できるようなそういった対立利益なんだけど、その調整をこの枠組み、その本文と正し書きの枠組みの中でやってるんですよ。だから言ったでしょ、どの科目でも司法試験を予備試験を問わず、しかもその科目を問わず常に問題文の中から対立利益を見つけるんですよね。でそれを裸の利益考慮だと一般の評論家になっちゃって、法的な文章としては丸がもらえないから、だから各科目の基本知識を踏まえて、この事案だったらいつも勉強してる枠組みで調整する、枠組みの中でこの、ね、発見した対立利益を調整するんだっていう、そういう思考なんですよ常にね。法律家ってそういう思考 で論文試験でもそれが求められてるっていう話なんですよね。というわけで、すいませんね、時間の都合でちょっと雑な話になりましたけど、こういうねちゃんとした勉強したいっていうんだったら、矢島の促進部とことか矢島の論文完成講座でやってますけど、予備試験のね大体勉強してる人っていうのはあんまりこう予備校に頼らず自分でやってると思いますので、今日話したことをね、日頃の皆さんの勉強に生かして、ちゃんとね正しい方向に勉強していっていただければというふうに思いますね。じゃあそんな感じで今回ね私の講義終わりにしました。どうもご清聴ありがとうございました。